トークトークイルボの日本語コブトリじいさん日本昔話昔あるところに心の優しい正直じいさんと怒ってばかりの意地悪じいさんがいました二人ともほっぺたにコブがありましたある日 正直爺さんが山へ焚き木を取りに行くと、急に雨が降ってきました。これはひどい雨じゃ。正直爺さんは木の洞穴で雨宿りをしましたが、なかなか雨はやみません。どれくらい時間が過ぎたのか、居眠りをしていた正直爺さんは、笛や太鼓の音で、 目を覚ましました。どんどこどんどこピーヒョロロ。いったいなんだろう。正直爺さんが外をのぞいてみると、たくさんの鬼たちがお酒を飲んでいます。見つかったら大変じゃ。正直爺さんが怖くて震えていると、鬼たちは踊り始めました。 どんどこどんどこピーヒょロロ。どんどこどんどこピーヒょロロ。なんと楽しそうな踊りでしょう。踊りが大好きな正直じいさんは楽しくなってきました。そしてとうとう鬼たちと一緒に踊り始めたのです。わっせっせ、わっせっせ、わっせ、わっせ、 コブ踊り。その踊りの面白いこと。鬼たちは大喜びで一緒に踊り始めました。夜が明けると、正直じいさんが言いました。わしはもうそろそろ帰らなくては。すると鬼が言いました。じいさん、楽しませてくれたお礼がしたい。じゃあ、 このコブを取ってもらえんかなお安いごようだ。そう言うと、鬼はほっぺたのコブをプチンと取ってくれました。正直じいさんは大喜びで、うちへ帰って行きました。ばあさん、今日ほっぺたのコブが取れたんじゃ。びっくりしているおばあさんに、正直じいさんは、 山での出来事を話して聞かせました。ところがその話を隣のいじわるじいさんがこっそりと聞いていたのです。いじわるじいさんは自分もほっぺたのコブを取ってもらおうと山へ出かけて行きました。夜になって、いじわるじいさんが木の洞穴に隠れていると、どんどこどんどこピーひょろ,ろ。 どんどこどんどこピーヒョロロ。鬼たちが集まってきて、昨夜と同じようにお酒を飲んで踊り始めました。いじわるじいさんは怖くてブルブル震えましたが、思い切って飛び出しました。すると鬼たちは喜んで手拍子を打ち始めました。いいぞ、おじい様。 今夜も楽しい踊りを見せてくれ。でも、いじわるじいさんは踊れません。ほりゃ、どたどた。ほりゃ、ばたばた。下手な踊りに鬼たちは怒りました。もうやめろやめろ。昨日のコブは返してやる。とっとと帰れ。そう言うと、鬼は正直じいさんのコブを いじわるじいさんのほっぺたにぺたんとつけました。いじわるじいさんはがっかりしながら、両方のほっぺたにほぶをぶら下げて帰って行きました。おしまい。最後まで視聴してくださりありがとうございました。クッカージーシチョンヘジュ所相、かむさんみだ。日本語の勉強に少しでも役に立ったなら、 일본어 공부에 조금이라도 도움이 되셨다면, 이네, 좋아요, 찬널등록 구독, 요렇게 오네가이시마스. 잘 부탁드립니다.